はい。何ですか。はい。いいの？うん。はい。いいかしてほしいの？いいかして。はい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 。ガチャガチャガチャ。はい。なぜ。はい。なぜ。はい。羽もカキカキカキ。はい。カキカキカキ。はい。パタパタパタ。はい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 。ガチャガチャガチャ。ガチャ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 。はい。ガシャガシャガ。かまってかまって。私をかまって。はい。ねえ。はい、かまんく言うの。なんか言うの。はい。